こちらはですね、大和西大寺駅です。あんまりね、こっちの南口っていうのは降りたことがなくて、こんな綺麗になってんやなと思ってちょっとびっくりしてるとこなんですけども、今日はですね、大阪電気軌道宇根美線、まあ、今の近鉄橿原線にあたるんですけども、それの開業、大和西大寺から、今の近鉄郡山までがね開業、今年4月で100周年を迎えたということで、ちょっとそれをお祝いして、今からねその沿線を走りたいと思ってます。大阪電気軌道、大気宇根美線、現在の近鉄橿原線、こちら1921年に、西大寺から郡山駅間で、開業されました。その1年後1922年には、平畑まで、そのまた1年後1923年には、橿原神宮前まで、延伸をして、現在の、近鉄の橿原線となりました。大和西大寺駅は、まあ、もうね、言わずと知れた巨大ターミナル駅でございます。僕はね、勝手に大和二大ターミナルの北のターミナルとね、勝手に名付けておりますけども、近鉄奈良線、京都線、橿原線がね、平面交差する忙しい駅として、まあ、有名でして、まだね、このレールのこの分岐の数もね、凄まじい数ですよね。これね、また片面なんですけど、もう片方、車庫の方へ行くやつは、もっと数がすごいことになっています。以上、西大寺の展望デッキからでした。走るかとは言ったものの、全然道が分かれへんねんな。まあ、なんとかなるっしょ。とりあえず線路沿いに走ってったらいいかな。まあ、今ちょうどね最大の検索を。行き止まりっていうね、どうしようか。こっから今は確か渡りたいんやけど、渡れるかな。あ、行けた行けた行けた。ちょっとね、遠回りというか、ちょっとだけ線路からね風で大回りしますけど、でまあね、西大寺から近鉄の郡山まで途中がね天ヶ辻、西の京、九条の順番で、進んでいくんですけど、もうちょっとしたら最初のね天才系天ヶ辻に着きます。今日はもう一個向こうやね。はい、三条王子、こう行くのが三条王子で、こうね、こう行くのが、西一望王子やったかなっていう、まあ筋でここが交差点なんですけど、これ三条王子五丁目かで、ここがこの交差点というか、この交わりのところが、まあ、天ヶ辻って言われてるんですけど、ちなみに天ヶ辻っていう名前の由来なんですが、辻っていうのは、今の交差点ってとこですね。
で、天っていうのは、昔そこに天寺があったらしいですね。だから天ヶ辻という名前になっています。もうあそこが天ヶ辻の駅かな。あの辺がさっき渡ってきた高架で、ね、この地図で行くとこの西大寺からここ天ヶ辻に来て、まあ、ここからね、こっちかに行くんですけどね、ここからも世界遺産連続っすね。ここはちょっと楽しいかもしれない。で、だからそうか、一回ちょっと戻って川沿いをこう走ってったら、いい感じに着くんかな。次は西の京。さあ、ここからは秋篠川沿いに、沿って南下していきます。結構ここ走りやすいな。普通にランニングしてはる人もおるし、いいっすね。何もこいてはるし、これはもうあれかな、東照大寺の敷地になるのかな、ここから。はい、こちらが、世界遺産の東照大寺になるんですが、まだ、一度も入ったことはありません。またね、次回機会があれば、ゆっくり入ってみたいなと思っております。ちょうどね、この看板にもあるんですけども、聖火リレーがね、今からね、僕が行く、郡山までのコースをね、ほぼね、まあ、逆走するような形で、まあ、あっちはね、平城京がゴールなんですけども、まあ、そこをね、聖火リレーが通るということで。まあね、これ4月12日にね、リレーが行われるんで、もうね、終わってるとは思うんですけど。薬師寺をね、少し離れたところに、西の京駅が見えてきます。まあ、西の京はね、四出寺のごとく、まあ、平城京のね、西側にあった頃から、西の京というふうに名付けられました。一見ね、確定しか止まらなさそうな駅ですが、まあ、なんとね、ここ、昼間に関しては急行と一部のね、特急がね、停車するという、なかなかすごい駅でもあります。さあ、こっからね、別にそのまま、こう行ってもいいんやけど、ちょっとね、やっぱりあの薬師寺の正統塔っていうのかな、あれ薬師寺のね、塔を見たいんで、ちょっと大回りして川沿い、さっきの秋篠川沿いから行こうかな。しゃ、薬師寺は、680年天武天皇、これは天智天皇中大江の王子の弟にあたる方が開いたものです。で、日本で初めてね、東西に2つの塔を建立したそうで。で、もともとは、ここ、平城京ではなくて、飛鳥の藤原京、橿原市のところですね、に、建てられたんですが、まあ、平城京がね、710年にできて、ここ西の京に移ってきたと言われています。で、今、こう、ちょうどね、薬師寺の、境内というか敷地の周りをこう大回りしてさっき北側やったんですけど、今南側に回ってきました。ちょっと今日はね、この後予定があるんで、ちょっと
ほんまやったら入りたかった。入ってね、この二つのこの塔の、東と西のこの塔をね、こう写真で収めたかったんですけど、ちょっとまた次回の機会ということで。うわ、でも立派やな。すげえな。しまって今島風が通ったからカメラ回してなかった。撮りたかったな島風。まあいいや、しゃない。で、この二つの塔、斎藤と塔塔ですね。斎藤に関しては1981年に、新しく建て直されたものです。で、塔塔に関しては、この平城京最古の、ま、建造物として、今も残っていまして、2009年から、12年間にわたって、史上初の全面解体修理が行われました。で、この春に、この修理が終わりまして、また一般公開されるということになっております。じゃあ行きますか。もう次はね、ゴールの近鉄郡山になりますね。で、この九条駅、まあ、これはもちろんね、平城京の九条王子から、名前が来てるんですけども、実はね、これ七条と八条の間、八条王子の北に位置してるんですね。まあちょっと、まあね、それって八条でもよかったんじゃないかとか、まあ、思ったりもするんですけども、まあね、この九条王子、ここの東側に、平城京南の入り口と呼ばれている羅城門があります。ただね、なんか最近の研究ではなんか十条王子もあるんじゃないかっていうかね、そういう遺構が発見されたという、話もあるようです。さあ見えてきましたね。ここ、郡山城跡は豊臣秀吉の、統一後に弟の秀長の居城となり、桜の名所としても、有名でございます。もうね、桜が散ってしまう。ゴール。